ベルル・コックスとパトリース・ラッシェンによって書かれ、1976年に録音されたザ・フムプは、シンガーパトリス・ラッシェンの3枚目のアルバムであるシャウト・イット・アウトからのものです。このアルバムでは、ラシェンはジャズ、ファンク、フュージョンから R&B までの曲を演奏しています。ベーシストの名前はチャールズ・ミックスで、彼のベースプレイは確かに素晴らしく、センスがあり、素晴らしい音色を持っています。彼についてはあまり知られていませんが、チャック・マンジョーネとも共演していたことが分かっています。一方、パトリース・ルイーズ・ラシェン、1954年9月30日生まれは、おそらく最も有名な女性キーボードプレイヤーの一人です。ラシェンは、また、バークリー・カレッジ・オブ・ミュージックの芸術教育の大使、および USC、ソーントン・スクール・オブ・ミュージックのポピュラー・ミュージック・プログラムのチェアを務めています。パトリスは3歳の時にピアノの演奏を始め、6歳の頃にはクラシックのリサイタルを行っていました。10代の頃、ロッテハイスクールに通い、後に南カリフォルニア大学で音楽の学位を取得しました。17歳でコンペティションに勝ち、バンドと共にモントレージャズフェスティバルで演奏する機会を得た後、ラシェンは2005年にバークレーカレッジオブミュージックから名誉音楽博士号を受け取りました。彼女は USC のポピュラーミュージックのチェアであり、バークレーカレッジオブミュージックの芸術教育の大使でもあります。ラシェンは多くの映画、テレビ番組、ドキュメンタリーの作曲家としても活躍しています。また彼女は第46回、第47回、および第48回グラミー賞の音楽監督を務めた最初の女性でした。